Okay, let's do this. Sure, let's go. Quit screwing around and start. 3、2、1、9。尖っていこうぜ。それでは、いきますよ。何してるの？ちょっと待ってね。今回もマリサのテーマを流すから。また私のテーマを流してくれるなんて、嬉しいじゃないか。ところで、今回は何をやってくれるんだ？今回は、出刃包丁を、表面仕上げにして、刃も天然砥石で研いでいくぜよ。ほうほう。でも今更普通の表面だと、誰も驚かないんじゃないか？そがなんよ。なので今回は、平の平面度60マイクロを、目指して平らにしていこうと、思います。ついでに最終研磨は、ダイヤモンドペースと10万番で、仕上げてみるぜよ。それは楽しみだな。本当の表面を、見せてくれよん。それでは、本編始まります。ゆっくりしていってね。
結論だけ書く。失敗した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 失敗した失敗した。小さな傷が取り切れていませんでした。完全に傷を取り切ってやり直しします。次回の動画でまたお会いしましょう。だから今は、露骨な宣伝たまに利用しよっかな。なるほど。そういうことなら私に任せなさい。ついでに教えといてあげるけど。チャンネル登録、コメント、評価。どうかお願いします。